小川里奈のあの事件を追いかけて、最悪の大火災、ホテルニュージャパン火災、1982年、昭和57年、ホテルニュージャパンと火災の状況。ホテルニュージャパンは1936年、昭和11年の 2.26 事件で反乱軍が占拠したことでも有名な赤坂の日本料亭幸楽、第二次大戦中に撃墜された B-29 が直撃して焼失の跡地に建てられたホテルです。当初は高級アパートメントとして着工されたのですが、1964年、昭和39年の東京オリンピックで宿泊施設が不足するということから、多様なニーズに対応する都市型多機能ホテルへと計画変更され、1960年、昭和35年に地下2階、地上10階、開業しました。しかし、同時期にホテルニューオータニなど、いくつものホテルが開業したことから、ホテルニュージャパンは開業以来ずっと赤字続きだったようです。そこでホテルの経営者だった大日本製陶の藤山角一郎社長に依頼され、1979年、昭和54年に大日本製陶の大株主だった横井秀樹個人と、彼がオーナーの東洋郵船などがホテルを買収し、横井自ら社長になったのです。そして横井社長による徹底した営利第一主義の経費削減方針のもと、見かけの豪華さとは裏腹に防災安全対策が全くないがしろにされた同ホテルで、死者33人うち外国人22人、重軽傷者34人を出す大火災が起きたのです。1982年、昭和57年2月8日の午前3時半過ぎ、ホテル9階の客室から出た火は9階から10階へと燃え広がり、両階の約4300平方メートルを焼きました。通りかかったタクシー運転手からの119番通報で、東京消防庁からポンプ車、はしご車など116台、約650人もの消防隊員が駆けつけて消火に当たりましたが、発見が遅かったのと、高層階の火災のために消火に手間取り、約9時間後の翌日午後12時36分にようやく鎮火しました。出火原因と大惨事の要因。火元は9階の938号室、平面図の赤丸で、宿泊者名簿によると、その部屋にはディッカー・ステファンさんというイギリス人、火災で死亡が宿泊しており、彼の酒に酔っての寝タバコが火災の原因でした。そのため、火災の後に横井社長は、ホテルは被害者で、悪いのは火元の宿泊客、という趣旨の発言を繰り返しています。しかし、千日デパートビルでも、太陽デパートでもそうでしたが、一本のタバコの不始末による失火が大惨事につながったのは、建物の経営者、管理者の火災に対する危機意識と防災対策が全く欠けていたからです。開業当時は法的な規制がまだ緩く、またホテルニュージャパンがずっと赤字だったこともあり、もともと防災設備も防火対策もお粗末なものでしたが、それを引き継いだ横井社長は、高級家具やシャンデリア、美術品など見た目の豪華さの演出には資金を惜しまず投入しながら、防火設備の違法状態を改善しようとは全くしませんでした。前回までのこのチャンネルを見てくださった方はご存知のように、1972年の千日デパートビルと1973年の太陽デパートの大惨事で、ビル火災の恐ろしさが深刻に受け止められ、1974年の消防法改正で特定防火対象物、ホテルやデパートなど不特定多数の人が出入りする建物に対して、全ての消防用設備等の設置を既存の建造物にも遡って適用する条項が設けられました。ところが横井社長は、当局からの改善勧告も内部からの進言もことごとく無視する態度を取り続けたのです。その結果、このままでは営業停止処分を課すと言われて、ようやく決めたスプリンクラーの設置工事もまだ始まっておらず、
その他の消防設備、火災報知器、煙感知器、非常用放送設備なども設置業者による定期点検、メンテナンスを費用削減のために契約解除したことから、故障したまま放置されて役に立ちませんでした。横井社長がした対策は、消火器を何本か買いましたぐらいだったそうですが、従業員の数も大幅に削減され、横井の社長就任時には320人いた正規従業員が、火災当時には134人と4割にまで減らされていた。非常時の対応や客の誘導の訓練も全くせず、手動式の館内非常ベルも従業員が使い方を知らなかったこともあって使われることはありませんでした。さらに館内平面図に見られるように、廊下が120度の Y 字型に組み合わさっているため、方向感覚が取りにくい構造。当初は住宅として設計され、不慣れな人が多数出入りすることは想定されていなかったであり、しかも本来なら不燃、何年制にしなければならないカーテンやシーツ、絨毯も可燃性で、燃えると有毒ガスが発生する化学素材のものが多く使われていました。また防火性であるべき客室同士の間仕切りやドアも木製であったり、ブロックを積んで板を貼り付けただけのため、次々と延焼していきました。加えて本来なら稼働しているはずの全館加湿装置は、横井社長の命令で電気代節約のために止められており、館内が非常に乾燥した状態であったことも火が素早く燃え広がった要因でした。そして何より、同ホテルを支配していた職場の空気をよく示しているのが、仮眠のために9階に上がってきて異変に気づいた従業員が、火元となった938号室の内部が燃えていることを確認しながら、ぼやで大騒ぎをすると社長に怒られると、火災の発生を非常ベルで館内に知らせることをためらって消火器を探しに行き、また消防にもすぐに知らせようとしなかった事実です。先に書いたように、消防に真っ先に通報したのはたまたま通りかかったタクシーの運転手で、ホテルからの通報は20分も経ってからのことでした。火災での20分の遅れは生死を分けることにつながります。また駆けつけた消防隊員が9階に行く非常階段をホテルの守衛に聞いたところ、社長に確認してからとすぐに教えようとしなかった話や、逃げ遅れた宿泊客がまだいるにもかかわらず、横井社長が秘書にロビーにある美術品や高級家具を運び出すよう指示し、客の救助が優先ではないですかと抵抗する現場の従業員に、社長命令だと秘書が怒鳴りつけた話もよく知られています。そのことは太陽デパート火災の時にも、ワンマン経営者であった山口企画社長が、上層階では火災がまだ収まっていないにもかかわらず、めぼしい商品を運び出して避難させるよう従業員に指示した話とも重なり、損得にしか目がいかない経営者のモラル崩壊をまざまざと示しています。このようにホテルニュージャパンの大惨事は、知れば知るほど横井秀樹社長の金儲け第一の強権的独裁体制の下で起こるべくして起こった人災だったと言っても過言ではありません。横井秀樹という人物。横井秀樹は本名を横井千一と言い、1913年大正2年7月1日に愛知県中島郡平和村平和町を経て、2005年に稲沢市に編入の貧しい農家に、横井越次郎と正の次男として生まれました。父は酒乱で仕事もせず、家族に暴力を振るうような男で、母が機織りをして生計を支えていました。母親の苦労を見て育った横井は、小学生義務教育で6年生の尋常小学校の時から、近所の人が好意で貸してくれた畑で野菜を作り売っていたといいます。学校では成績が良く、字もうまかった横井は菩提寺の住職の援助で高等小学校2年生に進学しましたが、早く稼げるようになりたいと1年で中退し、15歳で上京します。祖母がつけた千一という名を嫌って秀樹に変えた横井は、メリアス
伸縮性のある織物、問屋に鉄地暴行、住み込みの下働きに入りますが、17歳になる年の1930年、昭和5年に独立して横井商店という繊維問屋を起こします。1941年、昭和16年に太平洋戦争が始まると、軍需物資の生産で大儲けができると見た横井は、主に海軍の防暑服を製造する御用商人としていくつもの工場を持ち、3000人を雇用するまでに大成功しました。いわゆる戦争成金です。戦後は会社を横井産業に改めて繊維関係の貿易に従事しましたが、これからは繊維よりも不動産が儲かると判断して、1948年昭和23年に東洋不動産を設立。各地で土地やビルを買っては高値での転売を繰り返し、当時のお金で20億円を超す資産を築きました。1950年代に入ると豊富な資金力に物を言わせて、日本橋に本店を構える老舗百貨店白木屋の株を買い占めた白木屋乗っ取り事件を起こした。結局は失敗のをはじめとして、いくつもの会社を手中に収めていきました。企業買収の過程で横井は資金を得るために高い利息を約束して借りた多額の金を踏み倒すなど、あくどいことを平気でやったことから恨みを買い、1958年、昭和33年には暴力団員にピストルで撃たれ重傷を負う横井秀樹襲撃事件を招きます。その時に受けた銃弾は摘出できずに体内に残り、横井は、お前らには2つしかないが俺は弾を3つ持っているとホテルニュージャパンの従業員を前に自慢げに語ったそうです。なお、横井が乗っ取りに執念を燃やした白木屋百貨店ですが、くしくも1932年昭和7年12月16日に死者14人、焼死1人、転落死13人を出す日本で最初の高層ビル火災を起こしています。乗っ取りを仕掛けた先の白木屋社長から、どこの馬の骨とも素性の明らかでないものとまで言われたように、家柄も学歴もなく自分の才覚だけで勝負しのし上がった苦労人の横井秀樹は、自分の存在を世間に認めさせられるのは金の力だと、金儲けが全てという人間になっていったのでしょう。また今で言えば高校2年生にあたる17歳で起業してからの相次ぐ成功体験で、自分に絶対の自信を持つ横井は一種の万能感にとらわれ、自分を顧みるとか異なる意見にも耳を傾けるといったことのできない独善的な人間になってしまったと思われます。そのような人物がよりにもよって大勢の人命を預かり、安全性の確保を最優先にするべきホテル経営のトップになったところに悲劇の根源がありました。火災の責任とその後、ホテルニュージャパンの代表取締役社長横井秀樹は、同支配人兼総務部長であった畑野正夫と共に火災の責任を問われ、業務上過失致死傷罪で逮捕起訴されました。第一審の東京地方裁判所は1987年、昭和62年、被告人横井は昭和54年5月、ホテルニュージャパンの経営を承継して以来、同ホテルの管理権限者として所轄消防署等から防火、消防用設備等の不設置や不備、欠陥等について度重なる指導、勧告、さらには命令までも受けながら、その席を全経営者に転嫁し、あるいは赤字経営による資金難を口実としたり、消防法令等の訴求的適用を非難することなどに終始して、法令に定める消防用設備等の設置や消防計画の作成、これに基づく消火、通報、避難等の訓練を怠ったばかりでなく、営利の追求に不信するあまり、季節の消防用設備等の保守点検、整備費用やホテル維持費等の支出を極端に抑制し、かつ従業員の大幅な削減を行うなどした結果、本件火災発生時における初期消火の不手際、非常ベルや放送設備、防火戸など消防用設備等の不作動、
ホテル館内の異常乾燥等の事態を招き、消防隊員らの迅速、果敢な消火、救助活動にもかかわらず、本件大惨事にまで立ち至ったものである。同被告人には、多数の人命を預かるホテル経営者として不可欠な宿泊客の生命、身体の安全確保という最も重要で、かつ基本的な心構えに欠けていたものと言わなければならない。として、横井に禁錮3年、畑野に対しては禁錮1年6ヶ月、執行猶予5年を言い渡しました。横井は判決を不服として控訴しますが、東京高裁が1990年、平成2年に地裁の判決を認めて控訴棄却したため、最高裁に上告しました。最高裁第二小法廷は1993年、平成5年11月25日、単なる法令違反、事実誤認、量刑不当の主張は上告理由に当たらないとしつつ、被告人は代表取締役として本件ホテルの経営管理事務を統括する地位にあり、その実質的権限を有していたのであるから、多数人を収容する本件建物の火災の発生を防止し、火災による被害を軽減するための防火管理上の注意義務を負っていたものであることは明らかであり、被告人に対し業務上過失致死傷罪の成立を認めた現判断は正当であるとして、裁判官4人の全員一致で上告を棄却、横井に禁錮3年の刑が確定しました。1994年、平成6年に服役した横井ですが、1996年には仮釈放されています。そして1998年、平成10年11月30日の朝、突然倒れたまま虚血性心疾患で死去したそうです。享年85歳でした。なお、犠牲者への補償ですが、1986年、昭和61年に総額15億5000万円の賠償金を求めて民事訴訟を起こした日本人の旧遺族とは示談、内容の詳細は不明が成立したようです。しかし、22人の外国人を含む他の犠牲者への補償がどうなったのかは分かりません。東京都港区芝公園にある増上寺の敷地内には、ホテルニュージャパンの理財者の御霊、とこしえに安らかんことをお祈りしてと台座に刻まれた聖観世音菩薩像が横井社長によって建立されています。しかし、ホテルニュージャパンイコール横井秀樹が大惨事の過失責任を認めずに最後まで裁判で争い、千日デパートビルや太陽デパートの場合と比べてもろくに遺族保証もしなかった、もし誠意ある保証をした事実があれば教えてくださいことを考えると、このような像を作って祈ったのは理財者の御霊に対してではなく、横井本人の心の平安ではなかったのかと小川は思わずに折れません。このチャンネルで見てきたように、千日デパートビルと太陽デパートの慰霊碑にはどちらも死亡者全員の氏名が刻まれていますが、この聖観音菩薩像にはただ建立者として横井秀樹の名前しか書かれていないのです。ホテルニュージャパンは火災後に営業禁止処分の後廃業し、建物は廃墟状態のまま長らく放置されていました。そして14年後の1996年、平成8年にようやく解体され、跡地にオフィスと高級賃貸住宅が入る超高層のプルデンシャルタワーが2002年平成14年に完成しています。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録してもらえると励みになります。